丈夫、心配しないで。さあ、こっちよ。離れるんだ。その子たちに手は出させない。あなたたち、思いっきり戦うぞ。Thank you.
つ。ダメ。この子たちをこれ以上傷つけさせるわけにはいかない。抑えられない。吸い込まれ。お前がいなくなったら、俺は。あなたはどうか無事に帰って。おはよう。昨日寝れた？今朝地震あったよな。マジでビビった。教育史跡ってどの辺でしたっけ？ちょっと待ってね、この詳しい地図。おはよう。もうびっくりさせないでよ、ミノル君。ごめんごめん。朝から元気だな。ミユ、そろそろ起きろよ。おいミユ、飯が冷めるだろ。あいつまた一人で。ビー。雪？じゃあ取るよ。おい邪魔だろ。ごめんなさい。チッ、わー態度悪。そんなんじゃ女子に嫌われるよ。うっせーな。続いてニュースです。今朝5時ごろ鹿部市で震度3の地震がありました。これここじゃない？落石事故が起きており、警察や消防では地域に警戒を促しています。ここは一体。群発する地震により土砂災害の危険がありますので、引き続き鹿部市近隣にお住まいの方。おいおい、見学先の安全性とか大丈夫なのかよ。よしみんな、そろそろ出発の時間だ。
引率の OB の言うことをよく聞くように。遊びに来たんじゃないんだぞ。時間厳守で行動すること。てれたくま。ああ、なんでもない。今日は史跡巡りだっけ？あんま面白くなさそうだよな。ミノル、まあそう言うなよ。僕も同感だけど。こら二人とも、そんなこと言ってはダメよ。遊びに来たんじゃないって言われたでしょ。はーい、葵さんごめんなさい。もうまたそうやってふざけて。ちゃんと今日のコースのおさらいをしないと、また迷子になっちゃいますよ。迷子って葵さんさ、俺もう子供じゃないんだぜ。どうしたんだ？ほら、まただよ。また落石事故のニュース。ああ、ここのところ連日よね。大丈夫かしら？大きな地震の前触れだと怖いわね。いや、それもだけどさ、ちゃんと見てよ。これ今日見学に行くところの近所だよ。あら、本当だわ。今日の予定は大丈夫なのかしら。はーい、皆さん落ち着いて。大丈夫です、大丈夫ですから。何か問題がある際には先生からちゃんと指示がありますから、落ち着いてください。
安全確保に関しては先生方や保護者の皆さんでちゃんとやってくれているはずだし大丈夫だから。本日の目的地の史跡へさあ向かいましょう。ああまだやってるよ。修二さんも真面目すぎるんだよね。二つも年上の高校生に失礼なこと言わないの。はーい、青さん。ミノル君は私が上級生ってことも忘れてはいないかしら。葵さんも俺が下級生ってこと忘れてない？もっとさ、こうこらーってさ、上級生活で吹かせて叱ったりしてみようぜ。そんなの私にできるわけがないでしょ。さあ私たちも行きましょうね、たくまくんも。そうだな、行こうぜたくま。感じだよね。本当ね、自然が豊かな場所だからかしら、なおさら綺麗に見えるわ。綺麗な景色だけどずっと見てるわけにもいかないよな。みんなに遅れないように急ごう。ちょっとくらい見てても平気だって。お、あんなとこにサキとリョウがいるぜ。先に史跡へ向かっていたのね。下打ちって人としてどうかしてるって。まったく、こんなにもうららかな校外学習日和だってのにさ。そんな日和聞いたことねえ。Thank you.
この桜、綺麗ね。葵さん、知ってる？桜の木の下にはね、死体が。うん、そういう話は今はいいから。それより、私たちもそろそろ史跡の方へ向かいましょう。みんなが向かった方は、なんか参道じゃない？大変そうだな。パトカーが？参ったな。どうやらここから先は封鎖されているようだ。ああ、本当だ。立ち入り禁止のテープも貼ってあるわ。もしかしてミノルが言ってた落石事故とかと関係あるのかな？だったらやっぱ心配してた通りじゃん。何が大丈夫ですからだよ。なあ、たくま。困ったわね。史跡まで行くにはここを通らないと。何の史跡だっけ？だからどうしてミノル君は予習してないの？ほら、獣神にまつわる祭事の跡地の。その獣神ってのが俺にはピンとこねえんだけどな。仕方がないわ。ここはひとまず引き返すしかないのかしら。引き返す前に何があったのか、あそこで話を聞いてみようぜ。あれ、あんなところに亮と咲だぜ。先に行ったと思ったらあんなところで寄り道してたのか。それより
の女の子は誰かしら。良いか、よろしいかな。この落石事故は獣神様のたたりなのじゃ。たたりって今時？くだらねえ。そう、無遠慮で態度の悪いよそ者たちが来て山を荒らし、獣神様はお怒りじゃ。この神聖なる山は獣神様を祀った社のある獣聖域。おいそれと足を踏み入れてよい場所ではありませんのじゃ。何が獣聖域だよバカバカしい。大方わけのわかんねえ石とか木彫りの熊みてえなの拝んでるだけだろ田舎もんが。亮ったら、ちっちゃい女の子には強気に出ちゃって。ば、ちげえよ。げ、田舎もんって失礼だな。この辺りにはね、ちゃんと立派なお社があるの。新しく建てられたまがいものじゃなくて、地元の人しか知らない由緒ある本物の神社がね。神社って普通は古事記に載ってるような神様が祀ってあるんじゃないの？それかお稲荷様とかそんなのかな。違う違う、地元の人しか知らないような不思議な獣の神様なの。うちもさ、こっち来てから初めて知ったんだよ。見たこともないような神様でさ。ひ、んなもん本当にあるのか。あります、ありますとも。ねえ、あなたのお名前は。ミュウ。お姉ちゃんは。私はさっき、それでこっちの態度悪いのがリョウ。ねえねえミュウちゃん、その地元の人しか知らない神社案内してくれるかな。え、そりゃいいけど。なんだ物好きだな。そんなもんあるわけねえだろ。あるって。だってほら、見学の予定なくなっちゃったし、暇だしさ。戻ってもどうせ穴埋めの教材学習でしょ。亮だってあれ苦手じゃない。亮もさ、ついでに見に行かない。きっ、くだらねえな。くだらなくなんてない。そうかいそうかい。おいガキ、いいう。だったらそこ案内しなよ。嘘だったら承知しねえぞ。史跡の代わりの校外学習になるわけもないでしょうに、サキさんったら。いや、そういう殊勝な目的じゃないと思いますよ。大体何の神社かもわからないのよ。勝手に行っていいわけないわ。わからないの？少なくとも地図には載ってないわね。本当に地元の人しか知らない神社なのか、それともあの子の作り話なのか。なあ、タクマ、どうする？うん、面白そうだな。サキたちについていっていいかな。そうそう、俺もそう思ってた。おーい、そこの女の子。ち、うっぜーのが来やがって。獣神様の神社、面白そうだね。俺たちもついてっていい？いいよ、人数多い方が楽しいし。ありがとう、よろしくね。こ
ちらこそよろしく。つうか何こっちの話立ち聞きしてんだよ。お前らは仲良しグループで真面目に課外学習をやってろよ。さあ行くぞミュウ。まあまあそう言わないで、もうリョウったらめんどくさい性格してんだから。ごめんねミノル、タクマ、アオイちゃん。ねえ待ってよリョウ、ミユちゃん。ああ行っちゃった。とにかく僕たちは次にどこに行けばいいか誰かの指示があるまで待とう。それかこのまま校舎まで引き返すか。それはそれで面倒なんだけどな。それよりも何があるかわからないし、やっぱりサキさんたちを追いかけないと。そうだね、後を追いかけよう。